裸の王様。昔々あるところにとても着物の好きな王様がいました。新しい着物を作ってはそれを着て歩くのが王様の楽しみです。ある日のこと、服職人を名乗る2人のペテン師がやってきて言いました。私たちはとても美しい布を織ることができるのです。その布はとても不思議な布で、それで作った着物は愚か者、つまりバカには見えないのです。ほほう、それは面白い。早速布を織って着物を作ってくれ。王様は嬉しそうに言いました。その着物を着て歩けば、家来たちが利口者か愚か者かすぐに見分けがつくわけだ。2人の男は布を織るのに必要だと言って王様にたくさんのお金を出させると、熱心に布を織り始めました。とは言っても本当は布を織っているようなふりをしているだけなのですが、一体どんな着物だろう。早く着てみたいものだ。王様はその不思議な着物を早く着たくてなりません。そこで大臣に言いつけて、着物がどのくらいできたかを見にやりました。さて、布を見に行った大臣ですが、布を織っている2人の男のそばへ行ってみてびっくりです。何も見えないのです。ゴシゴシ、ゴシゴシ。大臣は目をこすってみましたが、やはり何も見えません。それに気づいた2人の男は手を休めると、わざとらしく大臣に言いました。いやあ、これは大臣。どうです？見事な布でしょう。もうすぐ出来上がりますので、王様にふさわしい立派な着物に仕上げますよ。いや、そうだな。確かに見事な布だ。大臣はそう言うと、足早に部屋を出て行きました。困ったな。王様になんて報告すればいいのだろう。大臣は悩みました。大臣は今まで嘘をついたことが一度もありません。でも正直に見えないといえば、自分は愚か者だということになり、下手をすれば大臣を辞めさせられてしまいます。そこで王様のところへ帰ると、まことに見事な布です。もうすぐ出来上がって着物に縫うそうです。と嘘を言いました。そうか、それほど見事な布か。大臣が嘘を言ったことがないので、王様は大臣の言葉を信じました。そして王様はその不思議な布を自分でも見たくなり、あくる日、大臣を連れて見に行くことにしたのです。2人の男が布を織っている部屋に着いた王様は、2人の男に声をかけました。2人ともご苦労。して、例の不思議な布はどこにあるのじゃな。すると2人の男は大きな布を持ち上げるふりをして言いました。王様、これでございます。どうです？なかなか見事な布でしょう。たった今完成したのでございます。何も見えないので、王様は目をゴシゴシとこすりました。それを見た2人の男は少し意地悪く尋ねました。もしかしてこの布がお見えにならないとか。その言葉にビクッとして王様は慌てて言いました。いや、そんなことはないぞ。なるほど。確かにこれは素晴らしい布だ。
実に気に入ったぞ。さあ、早く着物に縫ってくれ。もうすぐ行われるお祭りにはぜひとも着て歩きたいのだ。そしてお祭りの日の朝、2人の男が完成した着物を届けに来て言いました。さあ、私たちが着物をお着せしますから、王様、どうぞ裸になってください。裸になった王様に、2人の男は出来上がったことになっているその着物を丁寧に着せるふりをしました。着せ終わると、そばにいた家来たちは、まことによく似合ってご立派です。本当に、それにしても見事な着物です。と、口々に褒めたてました。そうか、そんなによく似合うか。王様はいかにも満足そうに言いました。さあ、新しい着物の噂を聞いて、町の者も早く見たがっておる。すぐに出発させよう。王様は行列を従えると、威張ってゆっくりと歩きました。それを見た大勢の町の人たちは目を見張りながら、わざと大きな声で口々に、なんて立派だろう。とてもよくお似合いだ。さすがは王様。着物がよくお似合いだこと。と言いました。本当はみんな何も見えていないのですが、そんなことを人に知られたら自分は愚か者だと思われてしまいます。その時です。行列を見ていた小さな子供が笑って言いました。おかしいな。裸の王様が威張って歩いてるよ。その声を聞いた町の人たちも口々に言いました。やっぱりそうだよな。王様はどう見ても裸だよな。そうだよ。着物を着ているふりをしてるけど、王様は裸だよ。ああ、見えもしない着物を見えるようなふりをしていた自分が恥ずかしい。でももっと恥ずかしかったのは、ペテン師に騙されて裸で歩いていたことに気づいた王様です。しかし今は大切なお祭りの途中なので、すぐに行進をやめるわけにはいきません。王様は恥ずかしさのあまり真っ赤になった顔のまま行進を終えると、逃げるようにお城へ帰っていったということです。